お母さんのような貧乏人とは絶縁しますから。もう二度と私たちの前に現れないでください。息子嫁はそう言って高笑いをした。いきなりそんなことを言われて驚いた私は、ただ立ち尽くすしかなかった。それから1年が経った。私は京都の豪華旅館で美しい景色を眺めていた。お願いします。どうか私たちを助けてはもらえないでしょうか。息子夫婦は私の目の前にやってくると、土下座をしてそのようにお願いしてきた。私の名前はのぞみ、60歳の主婦だ。主婦といっても夫はもう亡くなっているので、一人きりで暮らしている。息子の正人はすでに30歳になっており、社会人として自立している。息子はあまり実家に帰ってくることはなくて、少し寂しいが、頼りがないのは元気な証拠だと自分に言い聞かせている。今こうして私が何も問題なく生活ができて、さらには子供まで元気に成長してくれたことは奇跡だと思う。というのも私自身、貧しい家庭で育ったからだ。私の父は、私がまだ10歳くらいの頃に病気で亡くなってしまった。それからは母が私と弟、そして妹の4人の生活を支えることになった。母はもともと専業主婦だったこともあり、すぐに正社員として働ける仕事が見つからず、安い時給のパートの仕事を3つ掛け持ちしていた。こんなものしか食べさせてあげられなくてごめんね。母は毎日の食事が質素であることを申し訳なく思い、私たちにいつも謝ってきた。今まで父は会社員として一生懸命に働いて、私たちにちゃんとした生活をさせてくれていたから、一気に貧しい生活になって、母は私たちが戸惑っていると思っているのだろう。だが私は毎日、お母さんは一生懸命働いて私たちが飢え死にしないように守ってくれてるんだよ。だからお母さんに感謝しようねと、弟と妹に言い聞かせていた。まだまだ幼い弟たちに理解できるか不安だったが、ちゃんと2人とも私の思いを汲み取ってくれていて、母に、お母さん、いつもお仕事頑張ってくれてありがとう、と言っていた。母は弟たちからそのように感謝をされて、感動して泣いていた。私は絶対に早くから母を支えるために、私も働いて、家族の生活を守ろうと考えた。それからは働けるようになるまで、私は家事を徹底的に頑張ることに。掃除に洗濯、そして料理に至るまで、私は母の代わりに自分が請け負うことにした。のぞみ、無理はしないでね。包丁には気をつけてね。あと揚げ物はダメだからね。わかってるよお母さん。はい、これお弁当。おにぎりだけど、おかかと昆布の2種類あるから。ありがとう、のぞみ。母は私が家事を代わりにしていることをとても感謝してくれた。そのおかげで、母は夜のパートに行く前に仮眠が取れるから、昔よりも体は辛くなさそうだ。そしてそんな日々を送っていき、なんだかんだで数年が経った。父が亡くなった時は10歳だった私も、中学3年生となり、進路を決める時期に。私はもちろん就職の道を選んだ。母は高校に通っていいと言っていたが、そうすると母の負担がさらに増えることは目に見えていた。それに私はそもそも進学する気はなかった。だから早くから担任の先生に相談をして仕事を探していたのだ。それから私は担任の先生がいろいろと面接の話を持ってきてくれて、片っ端から応募した。するとその中にあった家政婦派遣会社が私を雇ってくれたのだ。私はまずはそこで事務員として働き始めた。慣れないパソコン操作に悪戦苦闘したが、先輩社員の人たちが丁寧に教えてくれて、私は少しずつ仕事を覚えていった。私は絶対に家族の生活を楽にするぞと心に決めていたから、どんなに仕事が大変だとしても、
諦めることはせず、めげずに食らいついた。そのおかげで、半年ほどが経った頃には、だいぶ仕事も慣れてきたし、周りにも根性があると思ってもらえたと思う。それから私は一生懸命働きながら、家事は母と分担をしていった。働き始める前に、家事を一通りできるようになっていてよかったと思う。料理については得意なメニューもたくさん増えたし、何より今の仕事にも生かされている。私は家政婦派遣の会社に勤めているので、家事を一通りできることを部長に伝えると、私に研修を受けるように言ってきた。現場にも出られるようになれば、さらに仕事の幅が広がる。事務の合間に研修を受けるのは大変ではあったが、私は少しでも収入を増やすために頑張った。その結果、私は家政婦としても働けるようになり、様々なお家に派遣されるようになった。事務の仕事とは違い、いろんな人とコミュニケーションを取ることになるので、とてもいい経験になった。程度の差はあれど、なかなか片付けられなかったり、掃除ができない人が多いようだ。他にも料理は一切できなくて、栄養のあるものを食べられずに、カップ麺で済ませている人も多い。そんな人たちの代わりに掃除や料理をし、そして必要があれば、掃除の仕方や簡単な料理のレシピを教えたりして、私は懸命に働いた。もちろん事務の仕事もやりがいはあるが、私は人と接するのが好きなようで、家政婦の仕事の方が自分には合っている気がした。自分なりにレシピを考えたりして、それを家族に食べてもらったりもした。姉ちゃん、これすごい美味しいよ。男が絶対に好きなやつだわ。本当、ありがとう。参考になるわ。弟や妹は喜んで私の試作料理を食べてくれて、味の感想を言ってくれた。弟はだいたいうまいと言って褒めてきたが、妹は美味しいけど、もう少し塩が少なくてもいいかもなど、的確なアドバイスをくれる。家族の協力のおかげで、私は家政婦として人気が出て、指名で呼ばれることも増えていった。そんな中で出会ったのが、後に夫となるアキラさんだ。アキラさんは当時22歳で、社会人になったばかりだった。仕事が忙しいからか、気づけば家事が後回しになるらしくて、どんどん部屋が汚れていってしまうそうだ。家族には一人暮らしなんて余裕だよって啖呵切って出てきたので、部屋が汚いのは恥ずかしくて、すいませんがよろしくお願いします。そんな風に頭をかきながら言うアキラさん。私は彼の部屋の掃除洗濯と晩ご飯の調理を業務としてやった。これ、すごく美味しいです。部屋も本当に綺麗で、久しぶりに床を見た気がします。こんなに広い部屋だったんですね。本当にありがとうございます。彼はできれば少しずつ家事を教えてほしいと言い、業務をしながら私は家事を教えることになった。アキラさんは飲み込みが早くて、家事を教えるとすぐに覚えていった。そして部屋は汚れるどころか、いつもきれいになっていた。料理も簡単なものなら作れるようになり、自炊も少しずつできるようになった。もう私が来る必要はなさそうですね。本当に素晴らしいです。私はお金欲しさに、それからも依頼を受けようとは思わなかった。お客様が自立できているならそれが一番いい。家政婦を頼むのもお金がかかるしね。だが私がそう言うと、アキラさんは少し寂しそうな顔をした。そして驚きの発言をしたのだ。こんな情けない部分をさらけ出しておいて、かっこつかないんですが、僕はのぞみさんに好意を抱いています。え？よければお友達からでもいいので、プライベートでも会ってくれませんか？私はいきなり、そのような告白に近い発言をされて驚いてしまった。だが私自身、彼の穏やかな雰囲気や、仕事から帰ってきた時のキリッとしたスーツ姿とのギャップなど、
たくさん彼に惹かれるところはあった。だから私は彼の言葉にうなずき、連絡先を交換した。それから私たちはデートをするようになり、そして正式に交際がスタート。彼はとても優しくて硬派な人で、私を大切に扱ってくれた。6歳差もあった私たちだが、会うといつも楽しくお話をしていて、あっという間に時が過ぎていった。そしてそれから4年ほどお付き合いをした後、私たちは結婚することに。私と彼の結婚を、私の家族はとても喜んでくれた。この4年間、彼は私の家にも遊びに来てくれて、弟や妹とも積極的に接してくれていた。弟たちはすっかりアキラさんのことを気に入り、お兄ちゃんができたみたいだと言っていたのを覚えている。そして私とアキラさんは結婚式を挙げて、たくさんの人にお祝いをしてもらった。それから私たちは、とても幸せな結婚生活を送っていた。結婚してからも、私は家政婦派遣会社で働いていた。そのため収入は安定していた。そんな中、夫は仕事を辞めて、前々から考えていた起業をすることに。もちろん不安はあったが、私は結婚前からそれが夫の夢だと聞いていたので承諾した。最初は利益がなくて、私の収入が頼りだったが、夫はめげずに頑張り続け、その結果、会社も軌道に乗り始めた。それからは右肩上がりに会社の業績は上がっていき、どんどん規模も大きくなっていった。何のコネもないところから、こうやって成功をしていったのは本当にすごいと思う。夫はその後もどんどん会社を大きくしていき、気づけば夫の会社は有名な企業の仲間入りを果たすほどに。もちろん結婚生活の方も順調で、私と夫はずっと仲がいい状態だった。残念だったのは、子供がなかなかできなかったこと。そして悲しいことに、夫は私と結婚してちょうど10周年の時に、急病で亡くなってしまった。私はあまりに突然のことに悲しみに暮れた。夫の死はさすがに早すぎる。夫はまだ37歳だったのに。義両親も悲しみに暮れていた。私はしばらく何もできない状態になった。家事すらできない状態だったので、夫と暮らした家を離れて実家に戻った。弟と妹も自立していたが、私のことを心配して、実家に何度も顔を見せに来てくれた。そんな中、私は急に体調がおかしくなり病院へ。すると妊娠をしていることを告げられたのだ。私は嬉しくて涙が止まらなかった。夫が悲しみに暮れる私のために、この子を残してくれたのだと思った。そして生まれたのがマサトだ。私は息子をとても大事に育てた。最初は実家で母のサポートを得ながら、家政婦の仕事を再開した。息子には何不自由がない生活をさせたくて、将来のために夫の遺産も使わずに残した。息子はすくすく成長していったが、少し気になることがあった。それは少し気弱な性格で、強い人の意見に流されやすいところだ。真面目で勤勉なのだが、それをよく利用されている節があった。何度も同級生の宿題を任されたりして、断ることもできずに、ひたすら代わりにやっていたりすることもあった。それは息子が高校生や大学生になってからも変わらず、大学生の時は付き合っている彼女から、都合のいい時に呼び出されたり、いわゆるお財布代わりに使われていることがあった。私はその都度息子に、ちゃんと自分を持って意見を言える人になりなさい、と注意するのだが、息子は、でもみんな俺を必要としてくれているからさ、と言って、あまり聞く耳を持ってくれなかった。そうこうしているうちに、息子は大学を卒業して社会人に。息子はとても勉強ができる子で、いい大学に通っていたから、大企業に就職することができた。
それからは会社員として一生懸命に働いていた。会社員になってからは一人暮らしを始めたのだが、あまり帰省はしてくれず、こちらから元気かいと連絡をしても、うんとしか返事は返ってこない。向こうから何かしら連絡が来ることはほとんどない。気づけば息子も30歳になった。そんな中、ある日いきなり息子から電話がかかってきたのだ。めったにそんなことはなかったから、私はびっくりしてしまった。慌てて電話に出ると、息子から驚きの報告をされた。実は俺、結婚することになったんだ。結婚。私はあまりに突然のことで、声が裏返るほど驚いた。それで今度、婚約者と会ってほしいんだ。もちろんよ。私は一気に心が躍った。まさか息子が婚約者を連れてくるなんて。そして次の休みの日に、息子が家にやってきた。はじめまして、ゆかと言います。はじめまして、まさとの母です。息子の婚約者のゆかさんはとても綺麗な人で、上品な華やかさのある人だった。聞くところによると、企業の社長さんのご令嬢だそうだ。息子はエリート会社員だったため、ご令嬢さんのような人たちがよく参加するパーティーの場に参加していたらしい。そこで懇意にしている社長さんから、娘であるゆかさんを紹介されたらしい。息子はほとんどそういった自分のことは話してくれていなかったので、ほとんど知らなかったことばかりで驚いた。だが私は少し気になるところがあった。それはさっきからゆかさんが私に蔑むような目を向けていることだ。私はなるべくスルーするようにしていたのだが、どうしても気になってしまう。すると彼女はいきなりこんなことを聞いてきたのだ。その服って、ブランド物ではないですよね。一体いくらで買ったんですか？ああ、これは実は私が自分で作ったのよ。昔から弟や妹の洋服のほつれとか穴とかを塞いだりするのに裁縫をしていたから、すっかり趣味になっていたの。私はあまりブランド物とかに興味がないから、自分で作ったものをよく着てるの。私がそう言うと、ゆかさんはぷっと笑いながら、買えないだけじゃないんですかとバカにしてきた。物は言いようですから。まあ私が着ているのは超高級ブランド服なので、相当高いんですよ。そう。明らかに私のことをバカにしている態度に驚いたが、息子はそんな彼女を止めることをしなかった。気まずそうに私と彼女を交互に見ているだけだ。両家の顔合わせと結婚式くらいは、まともな服を着てきてくださいね。そう言ってゆかさんは息子を連れてすぐに帰ってしまった。私は果たして息子は彼女と結婚して幸せになれるのだろうかと一気に心配になった。それから両家の顔合わせがあったのだが、彼女のご両親も私に対してあまりいい印象を持っていなかった。息子さんはとても優秀だが、お母様は中卒だそうですね。ええ。できれば私たちに恥をかかせないように、私たちの親戚とは話さないようにしてほしいですね。そんな、私の苦労も知らずに、そのようにひどいことを言ってくるご両親も、ゆかさんと同じだなと思った。そして息子が私をかばってくれないことが少し寂しかった。でもこの結婚は息子が決めたことだから、私に文句を言う権利はない。そのまま息子とゆかさんは結婚式を挙げて夫婦となった。それからあっという間に2年ほどが経ったのだが、ゆかさんはお父様の会社を継いで新社長になったそうだ。そしてそのタイミングで私のもとに珍しくゆかさんが一人でやってきた。結婚してから私が住む家になんて一回も来たことがなかったのに。今日はどういう用があってやってきたの？とりあえずゆかさんを居間に案内して、私は話を聞いた。
すると彼女はまっすぐに私を見据えて、こう言ったのだ。私が新社長になるにあたって、少しでも不安要素は排除したいんですよ。それは、お母さんを排除するってことですよ。はあ。お母さんのような貧乏人とは絶縁しますから。ちょっとどういうこと？だから私とマサトさんは、もうあなたとは会わないし、関わりを一切持たないってことですよ。ちょっと待って、マサトまで会わないって本気？もちろんですよ。マサトさんは私の言いなりですから、もう二度と私たちの前に現れないでください。ゆかさんはそう言って高笑いをした。いきなりそんなことを言われて驚いた私は、ただ立ち尽くすしかなかった。私がたくさんの愛情を注いで大事に育てた息子と、もう会えなくなるなんて。息子に電話をしても、息子が出てくれることはなかった。私は息子も嫁と同じ気持ちなのだなと、もう連絡することは諦めることに。それから1年が経った。私は京都の豪華旅館で美しい景色を眺めていた。いきなりなんでそんなところに、と思われるかもしれないが、私は実は最近よくここで過ごしているのだ。今日もゆったりとした時が過ぎるのを感じながら、私は旅館からの景色を堪能していた。すると困った様子でおかみさんが入ってきた。どうしました？息子さんと名乗る方と、その奥さんがお見えになられておりまして。なんと息子夫婦が私の元に来ているという。私はあれから電話番号も変えたし、すでに引っ越しもしていたから、探し出して直接会いに来たのだろう。だがよくここにいることを探し当てたなと思う。どうしましょうか。お帰りいただくこともできますが。いえ、ここにお連れして大丈夫ですよ。もし困ったら、その時はすぐに呼びますから。かしこまりました。そう言っておかみさんは、息子夫婦を私の部屋に案内した。母さん、久しぶり。マサト、元気にしてた？うん。今日はどういう要件で来たのかしら？あなたから私に縁を切ると宣言したのよ、ゆかさん。ゆかさんはぐっと悔しそうな顔をしながら、やってきた理由を話した。私が経営している会社の経営が傾き始めていて、資金繰りに困っているの。そんな中、あなたがこの高級旅館をよく利用していると聞いて、どういうことかと思って。貧乏人のあなたがこんな高い場所を何度も利用できるのには、何か理由があるんでしょう。例えば宝くじを当てたとか。じゃないと説明がつかないからね。それであなたには身内として、私の会社に資金を提供してもらう義務があるのよ。私はゆかさんの物言いにとことん呆れてしまった。この人は何年経っても変わらないのだな。私のことをずっとそうやってバカにしてきたのだ。あなたは何か勘違いしているのかもしれないけれど、私は宝くじに当たってなんかいないわよ。私の発言に、ゆかさんの顔が険しくなる。じゃあ借金でもしてここに通ってるってこと？それだったら足を運んだ意味がないわ。最後まで話を聞きなさいよ。私は我慢できずに、そのように言って彼女を黙らせた。これはマサトにも言っていなかったことだけど、私の夫は〇〇という会社を作った社長さんだったの。父さんが。〇〇って言ったら、もう長く大企業として名を連ねている会社じゃない。マサトのお父さんって、そんなすごい人だったの。そうよ。ただマサトには自分で努力をする人になってほしくて、お父さんのことはただの会社員だったって話していたの。あの人が亡くなった時、私は莫大な遺産をもらったわ。会社も大手企業に売却したから、その時に入ったお金も相当な額だったわ。私はその遺産を使って、いわゆる投資の類のものをしていてね。今では不労所得として、5000万が毎年入っている状態よ。
5000万。そんな、母さんが。息子夫婦は私の発言に驚いて、開いた口が塞がらないといった様子だ。だけど私は貧乏だった頃の辛さを知っているから、贅沢な暮らしはできなかったわ。まあ、今こうして自分が買い取って投資している旅館で、ゆっくりとした時間を過ごせているから、贅沢をしているかもしれないわね。ここのオーナーなんですか？ゆかさんは気づけば私に対して敬語になっていた。そして急に態度を変えたかと思うと、驚きの行動に出た。お願いします。どうか私たちを助けてはもらえないでしょうか。息子夫婦は私の目の前にやってくると、土下座をしてそのようにお願いしてきた。今までのご無礼は謝罪しますので、どうかお願いします。そう言って何度も頭をこすりつける息子夫婦。私はなんだか情けなくなった。息子のこんな姿を見るために育てたわけじゃないのに。顔を上げなさい。ゆかさん、あなたは傲慢すぎて、さらには無理のある経費削減だったり、仕事のできる人にばかり負担をどんどん押し付けたりするから、人も企業もみんな離れていくのよ。私は実はゆかさんの会社の状況などについて調べていた。その時に社員たちの声も聞くことができたのだ。あなたのせいで、ほとんどの人たちがのびのびと働くことができないそうじゃない。そんな状態で会社を経営していても、潰れていくのは目に見えているわ。私がそうやって苦言を呈すと、ゆかさんはわなわなと震え出した。いい加減にしてよね。私の経営には何の問題もないの。ただ旦那の恩恵を受けただけのババアに意見なんてされたくないわ。だいたいその話本当なの？私たちを騙すための嘘なんじゃない？貧乏人は嘘をつくことしかできないものね。ゆかさんはそう言って、また私をあざけ笑ってきた。だがその時、息子が立ち上がった。お前、いい加減にしろよ。本人の前で、絶対に悪口は言わないって約束したじゃないか。それなのにあっさりと約束を破りやがって。俺が下手に出ていれば、ずっと母さんのことを陰で文句を言いやがって。今までは争い事を起こさないようにしていたが、もう我慢の限界だ。まさと。ゆかさんはいきなりの息子の変化に戸惑っている。俺はお前と結婚生活を続けるのは無理だと思っている。息子がそう言うと、ゆかさんは激しく動揺した。どういうこと？離婚しよう。俺はそうやって周りを見下したり、俺の母親を邪険に扱うようなやつと一緒にはなれない。ゆかさんは顔面蒼白の状態だった。私は初めて息子がそうやって自分の意見を言ったのを見て、感慨深くなった。とにかく俺は一旦ここに泊まる。それから離婚届を用意しよう。そんな。膝から倒れ込むゆかさん。その翌日に、息子は荷物をまとめて実家に帰ってきた。もういいのかい？ああ、俺はきれいさっぱりあいつのことは忘れたし、これからは母さんのために一生懸命働くよ。まさと。息子はゆかさんから毎日のように罵倒されてきたそうで、その記録を残していたことで、彼女有責で離婚することができたらしい。その後、彼女は彼女のご両親からも見放され、娘の代で作った借金については支払わないと拒否されたそうだ。そしてゆかさんが経営していた会社については、結局倒産したらしい。その後はおそらくだが、多額の借金を背負い、貧しい生活を強いられているのだろう。本当にいい君だ。私はついに、ちゃんと自分の意見をはっきりと言える強さを持った息子と、二人で楽しく幸せな日々を送っている。息子はたとえ私に多額の資産があることを知っても、それにたかることはせずに、会社で一生懸命に働き続けている。私は万が一何かあったら、資金を援助できるようにしながら、息子のことを見守っていこうと思う。
ご視聴いただきありがとうございます。本日の物語はいかがでしたか？チャンネル登録よろしくお願いいたします。では次の物語でお会いしましょう。